俺の足潰すはい。壺に入ってしまった。本部の間違えてトイレかな。最初の曲は
をお願いすることになると思いますので、ご協力お願いします。私たちペルーにちょっと旅行に行った時にお世話になった友達がコスキン聞きたいということでペルーから先日日本に来まして今日来てるんでちょっと一曲ソロで入ってもらおうかなと思ってチャランゴソロで聴いてもらおうかなと思うんではいリチャード出番です。リチャード・チャッケーレさんと今はニューヨークに住んでますけどね幸手の東出五国さんってフォルクローレ界では有名な方なんですが東出さんの一緒にちょっと歌ってたことがあるんですけどじゃあ今の曲はバイルスのことてってってってだからほとんどみんなはアンデスのこれは海の近いだからスペイン人がいてそしたら新しいの曲多分
珍しいだと思う。でもあれペルーの音楽バルス。あやこちょは意味はあやの気持ちの気持ちアルマのことは決まりのあやこちょ町の。자랑과 나왔기다. 우리는 소스. 最初に言うとちょっとあれなんで、じゃあキジャコウユと白い月というか、これ先でいいかな。はい、では。
じゃああと1曲やります。じゃあパルマという曲を今日はちょっとテーニャステージもやる予定なんで。ちょっと試運転感じなんですけど、ではやります。はい、途中日本語も入りますね。あなたはあなたの自分の空を飛ぶんだよと、そういう感じの曲です。はい。では自分の彼氏がどこにいるのかと、探し回っているというそういう曲です。夜からみんなじゃない、私の愛しい人はどこで泣いているんだろうかといったそんなちょっと熱っぽいというかなんか暑苦しい曲なんですね。ぜひちょっと本当は踊ってもらってもいいんですけどね、ぜひこっちはどう手拍子で楽しんでください。では最後の曲になります。
出されてます。お姉さんと二人でね、ペルー料理の店はリチャードのお姉ちゃんのお店で、スープが